はい、小西邸のサミタ宝塚ホールでございます。どうなってんだ横、うん、回る予想もないねこれは。そしたら、前方墳に行ってみましょうかね。これこっちからね、前方墳。こういう感じか。また見えるな。畑の。こんな感じ。こういう感じやけどね。ちょっと分かりませんね、これは。ここは全方墳やから、方墳になってんのかな。この横もね、どうも、古墳の跡みたいですね。これ見たら方法寺の分かるね、ここね。ここでね。横が池があるからね、こっちもね、ひょっとすると前、前方後円墳なんかあったのかもしれないね。ここね、こういう感じ。全体像がつかめんな、これじゃ。こういう感じやけどね、ちょっとわからんな。わからんね、これじゃね。ちょっとわかりづらいな。上がってきましたけどね。ほうほう、そこから円墳になってんから、ちょっと小ぶりやな、あの地図から見た感じじゃ。こういう感じね、方墳で、ここは円墳状だな。こんな感じか。やっぱり回っとるね、この山の中は。もう民家やもんな、それ。まあ分からんね、これじゃ。全然違うとこ見てないやな、これ。中ですわ。てか、ここ今残ってるとこ、これ倍塚かもしれない、これね。何も書いてないけど。こういうことやわ。裏庭ですよ、これ。中入られんね、これ。民家でございます、こっち。硬いですね。ちょっと全容がつかめんね、これは。内容は使いませんね。ただ森があるだけで。
ワンちゃんが眺めてた、こっちは。ほら、公園がありました。この公園なんだ。これ回られんのかね、これ。入ってもったらな。入ったらいかんか、入ってなかったもんで、ね、入ってもったらな。この辺もね、古墳がありそうやけどね。中いたら、そこやけどな、行かれへんな。そこなんやけどね。これが古墳の中入ってもなんだろうな。ああ、行きまへんな。残念でございます。残念でございます。行けませんね。すぐ横やけどね、行けしまへんね。未開の地、これね、未開の地が、道があんねんけどね、そこやから。30メートル、40メートルが行かれへんねんな。こんな住宅街だったの。あれ、この道あれか。通る道か、いつも。あの道。うん、わかったわかった、これね。あらあら、こんな行かれんじゃん、これ。こっちから行かれんのかな。左に30メートル、2、30メートルなんだけどね。この家はまだどうなってんだ、これ。へえ。三角になってんだ、これ。これ。抜けれませんよ、左。ちょうどこの山の裏やけどね。左行けるかね。
だけど公園に行かないんだな、この どうすんだ。行き止まり、行き止まり。これどうだ、行けるか。行き止まりか。なんか行き止まりないね、これは。いけないわ、いけない、いけない。住宅地でございます。これいけるわ。なんか短いんだけど、住宅街の中で迷い込んで、これ左行けるかね。あれが出たやつ、あれそうやろ。あれがそうやろ、あれ左で行ったとこか。あんなガードレールあったかな。あれ道ないぞ。道出れないか、これ。これ横ね、すぐ横に道あんねんけどね。おそらく行かれないわ。行けないな、これな。横すぐ道なんだけど、おそらくね。行けまへんか。行きませんでしたね。ここまで来て、あれ入れないやったらもう最悪やね。あれ行かれんかったらどうしよう。左から行かないしゃあないか。右から行かない、行けそうもないな、これ。行かれへんかね。行かれんね、これは。残念やね。その横やけどね、入られへん。せっかく公園があるね、これ住所違うんかね。川田町公園行けると仕上げたようにね。ここから行かれへんな、これ。ほんまに左すぐなんだけどね、道は。ほんの左と分かってんだけどね、行かれへん。
言わへんな、こりゃ。サミタ宝塚古墳でしたかね。残念でございました。この裏に道があんねんけどね。裏も家あったやろ。あの家どこから行くんやろね。これまた穴見ない。そうか。最初からもうまっすぐ歩いた方が早かったんちゃうか。そうやろ、これ。そうですか。これ。あら。これは相当歩かせかんね、これ。こうで歩くか。フラフラやな。行かれなかった。残念。その辺の横の道だけどね。
道はそうやで、これそれ道開いちゃうか、やっと抜け出していく感じやな、これやっとですわ。抜ける道がないの、この道抜けるんやけどね、これやろ、この道でさ、これさっき通ったけどね、いやー深くにも回る道が入る道がないとはびっくりやね、これは。いろんな前方後円回ったけど、これ初めてちゃうか、こんな回ったの本当に一本だけやからね、横の道を入られんねん。おかしいな、こっちに入り口ないやろ、だから抜けられへんねんな、一本あるけど、これが裏口なんだな、こっちな。はい、やってきましたけどね、まだだいぶあんな。まだ5、600メートルあるんちゃうかね。ほんま入られへんね、これ。畑があるけど、畑も入られへんから。ちょっと甘かったな、今回は。ほんま入られへんな、これ。これ見たらどこやろね、この辺なんかで、これかいて見るんやけど、ずいぶん向こうやね、これ歩いてんのは。すぐ横止めたら、あと入るとこ全くなかったね、あれね、あの住宅街からね。でもこれんな、これは。あら、大回りやもん、これ。ほんで、向こうから見える駐車場どこだろう。見当たらへんだけど。いいな。ほんで、なんかありそうなんだけどね。これか、あと車などないな、行った後がこんなんです、あの住宅街の裏を歩いてて、あ、これもこれちょっとね、入るとこさえ分からへんね。この奥から入れんかったかな、これ。これ道あるやろ、いや、そこまでやな、もうあれが古墳やからあの古墳回ろうて、ほんまにそういうことになったね、今回は。どれぐらい歩いたろう、どれぐらい歩きましたかね。さて、まだかや。
いや、やっぱり住宅の裏は入れないんだな、あれ。これか。新宿ルートってどこなんだろうな、あれ。やるみたいな。どういうか、ちょっとわからんな。地図で見ないと、まあ初めてやし、わからんわね。いやいや、随分歩いたけど、まだかね。あ、それはね、それは古墳でございます。この辺も古墳の跡ですよ、これね。おそらくね。あれね、古墳ですよね。この辺にはね、古墳がいっぱいあるんですよ。あの山の盛り方が何もやってないのはね、大墓いうことでみんながね、手つけなかったんでね、今まで。基本は。そうやろな、これ。あれが前方後円墳やから、周りの大本古墳もいろんな墳があったんだろうな、小さいながらにも。これね、これなんでね、どうしてもこれ裏から入られへんで、な、中に裏になってるからね。そこからね、出てきたらな、すぐやけどな。入るとこ道が分からんもんな。これが、これ一周でございます。さて、どのぐらいかかるしゃべりか。ほぼ2、30分かかったんちゃうかね。こんな周回した初めてやわ、この小さい古墳で。これそこまで来たんやな。そこから出られへんねん。ちょっと左右に行きゃすぐ出れるかな思って、それがなかなかね、出るとこなかったんです。これで一周ですよ、一周。はい、一周しましたけどね。でこれね、そこまで来たんです。そこまで、ほんのそこまで見えるかね。そこやな、ほんまそこやね。ちょっと行かれへんな、どうなれへんな。その、あの中やな。あそこやな。あの付近やったな。あの付近やわ。ほんまそこまで来てね、回られへん。はいはい、ありがとうございました。